皆さんどうも。ちょっと久々の更新になっちゃったんですけど、まあ沖縄行ったり、その他いろいろと仕事があったり、ちょっと体調崩したりで、今ちょっとちょうど病み上がりなんですけど、今日はね、まあ、前から考えていた大会動画の、まあ、解説というか、まあ、振り返ってというか、まあ、そういう動画を撮っていきたいなと、思ってます。で、まあ、今回はね、まあ、そのテキサス、東京、香港、3つの大会出たんですけど、まあ、それぞれの、まあ、自分だけにフォーカスして、まあ、いいところであったりとか、悪いところであったりとか、まあ、そういうのを、まあ、この動画を通して、まあ、どういうところを気をつけてるのかとかね、そういうのを、まあ、映していきたいと思います。まあ、そんな感じで早速やっていきます。じゃあというわけで早速見ていきます。まあ、テキサスのまず、プレジャッジのねフリーポーズなんですけど、まあ、カラーリングとオイリングはね、やっぱこうアメリカの大会で僕 2,3 回ぐらい失敗してるんで、ここは割とうまくいったんじゃないかなって今回思ってはいてますね。うん。で、結構メンタル的にも落ち着いて、ゆっくりポージングできたんで、なんか緊張も特になくって感じだったんですけど、一個気になるのが、やっぱりその、ポージングの、撮った時の、この両手の位置ですかね。ちょっとここが少し低かったかなっていう感じで、今思うと思ってますね。で、これがね、もうちょっと高ければ、ちょっとウエストのラインがね、細く見えるんで、まあ、フィジークとしてはステージで映える感じにはなったと思うので、まあ、ちょっとここは今回テキサスプロミスですね、完全に。まあ、ファーストコール、まあ、今回テキサスプロはね呼ばれなかったんですけど、まあ、非常に悔しい思いをしましたけど、で次に、セカンドコールで、セカンドコールなんですけど、最初セカンドの端っこぐらいで呼ばれたんですかね。この時に、フリーポージングの時よりかは少しね、腰が、上になったんですよね、手がね。うん、これは、吉田くんとヒデくんに確か言われたのかな。もうちょっと上げた方がいいっていうのを。それでちょっと意識して上に上げたっていう感じ。で、まあ、背中ですよね。まあ、今年初めての背中を見せた大会だけど。で、まあ、この背中ね。いや、でもこうやって見るとね、意外にね、結構いいんですよね、俺的に。ぶっちぎってる感じではないんですけど、ただ、去年のジャパンプロ、とかから比べると、まあ、背中をかなり、週に2回でやってた、かなり成長はしてるかなっていう感じでは思います。ただ気持ちちょっと、あれかな、正面とバックともに水っぽさが残るかなっていう感じはありますね。で、まあバック取ってて、で、ここからフロントで、まあ、セカンドのね、まあ、真ん中に行くんですけど、で、まあね、このセカンドの真ん中に行って、自分の強みであるミッドセクションのその深みっていうのが、ちょっと今回は、のテキサスプロでは出し入れてなかったかなっていう。で、あとその大胸筋と、その肩の丸みに関しては、結構ね、パンプ時間も、15分から20分ぐらい取ったんですけど、いい感じに張ってはいたんですけどね。ここはまあうまくいったのかなっていう。左の選手がね、ちょっと仕上がりがちょっと良すぎたんで、そこと比較しちゃうとミッドセクションのぼやけっていうのが俺的には、まあこれを見て、あ、負けたなっていうのはちょっと思ってました。まあちょっとレベルの高い大会ではあったかなとは思いましたね。まあ、セカンドレベル高かったもんね。うん、セカンドのサード、うん、高ですよね。まあ、そんな感じのテキサスプロでしたね。ファイナリストの、まあ、今回10位止まりだったんですけど、まあ、やっぱアメリカでのコンディション作りはね、ちょっと、まあ、これからもっと課題というか勉強しなきゃいけないなっていうのは、思いましたね。まあ、今後の、糧になった、大会ではあったかなと思います。テキサスよりももっとよくできるっていうところがまずコンディションだったんで、で東京プロでは1キロから 1.5
落とせばいいかなっていう感じは自分では思ってたんですけど、だいたい2キロぐらい落ちたんですよね。当日の朝の体重が83.4 なんですよ僕。なんか今回あれだったね、横から出てくる感じだったから、俺前回の方が好きだったな、真ん中からの方が、まあ、予算の関係なんかな、しょうがないか、まあもう俺は真ん中の方がいいと思うけど、うん、まあ今回もやっぱカラーリングはでもバッチリだよね、オイリングと東京プロ、うん、完璧だよね。皮膚が筋肉にこうひっついてる感じというか、その硬い感じ、うん、っていうのはテキサスよりも全然出せたかなっていうのは思ってて、水分調整だったりとか、まあその2キロ絞ったっていうね、うんうん、とこだと思うんですけど、テキサスから丸切り違ったね、うん、違ったね、あの近くで見てるけど、うん、やっぱちょっとねテンション上がりすぎて、なんかいろいろとなんか手挙げたりとかねしてるんですけどそうで、今回でもねやろうと思ってたポージングがね2つあって、このサイドのポーズからの手合わせた合掌のポーズを取り入れました。でこの合掌のポーズはね、まあ、コーチの、ニールから取り入れた方がいいじゃないかっていう案があったんで、まあ、今回、取り入れました。2022年のねブランドンが、やってるポージングからそのまま真似してやったっていう感じですかね。で次に、比較審査なんですけど、まあ、隣に佐藤翔吾さんがいて、まあ、背中が、ね、強い選手がいたんで、ちょっとねこれ頑張るしかないっていう思いでここに立ってましたね。まあ、ただこうやって見ると、やっぱりカラーリングとオイリングはバッチリだったなっていうのは感じてますね。あとはそのバックポーズに関しても、まあ厚みがまだね成長しきってなかったんで、まあ、そこをどうにかしてカバーできるように肩甲骨のこの位置だったりとか、そういうのをめちゃくちゃ意識して取っててやってました。まあ、隣に翔吾さん厚みのね強い選手がいるから、それに対抗するには、じゃあ僕、まあ、まだね背中が強い部分でいうと広がりは結構ある方なんで、そっちの部分を、まあ、見せつつ の肩甲骨の位置を、まあ、広げすぎちゃうと背中がフラットに見えちゃうんで、まあ、そういう肩甲骨 その位置っていうのは意識しながらね取ってました。で次にねファーストコールなんですけど、まあこれね続々とその下馬評で上位にいた選手がねこう呼ばれてって、まあ、その中で、まあ、僕36番だったんですけど、まあ、最後に呼ばれるという、うん、感じで、まあ、ここはね正直言うとねもうかなり自信あった俺、もうファーストコールは絶対呼ばれるでしょっていう、まあそれはね、もう自信があって、まあ、そういう思いでね立ってたんですけど、ただねバックに関してはやっぱりその圧倒は絶対できないっていうのは自分でも思ってたんで、まあ、いかにそのコンディションとフロントでどれだけインパクト残せるかっていうのを思いながらずっと撮ってましたね。まあ、あとはそのプレアクションであったりとか、その表情とか余裕さ、うん、ステージングのそのリラックスした感じのステージングをするっていうのは気をつけてましたね。で、あれですよ、ここですよ。一番はさ、端っこからこの真ん中に行った時、はいはい、この真ん中に行った時が、まあ、テキサス、東京、香港って出たけど、一番、あれだね、嬉しかった瞬間ですね、これは、うん。これはね、ちょっと一番、今まで出た大会の中で一番嬉しかったかもしれない。うんうん、ここの瞬間はちょっと俺もね、うん、見たかったんだけどね。ね、確かに。中堅テレビもなくてですね。まあ、そうだね。何がどうなってるのか一切わからない。確かに。それちょっと悲しいよ、一番の見どころを見れないというね。本当だ、勘弁してください。確かに。まあ大丈夫、来年もまたやるから。大丈夫大丈夫。そう、そんなこんなで真ん中に行って、そう、もうこの時はね、もう絶対動いちゃダメだっていう、そう、真ん中から絶対外れねえっていう気持ちの一心でずっとねポージング撮ってました。で俺思うに、なんか、うん、序盤、結構序盤で変わってたじゃん。変わってたね。まあ、後から見て、うん。うん。序盤で変わるのってさ、ずっと力入れてなきゃいけないやん。ある程度。あ、まあ、そうだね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 。一番きついんじゃないかと。まあ、でもきつかったね。特にやっぱね、バックポーズかな。一番きつかったのは。うん、やっぱその、結構もうプルプル震えてたし、マジで口の中がね常にパサパサしてるんだよそう、だからそれもちょっときつかったんですけど、
もうあれよ、ここはもうみんなからのあの声援がね、もうすごすぎて、もうそんなことはどうでもよかったんだけどね。パワーがね、うん、皆さんすごいすごい楽しかったね。で、こっからセンター動かないからさ、まあ、このまま1だと思ってたんだけど、はい、実際っていう感じで、まあセンターで終わるじゃん、はい。で、このまま最後ね、トップ4、残って、まあ、センター入れ替わるんですけど、そうで、ここでだからあれでね、韓国のキム・ミンス選手と、まあ、おそらく、まあ、ワン・ツーのどっちかだなっていうのね、思ってたんですけど、まあ、僕の中ではもう 120% 以上、コンディションもね、カラーリングもポージングも、まあ、全て出し切った中での、まあ、順位が2位だったんで、まあ、これはもうしょうがないですね、うん、なんかもう自分の中ではの最大限の力はもう全て出し切ったって感じ今回なんで、まあ、これでまあ、ね、勝てなかったら、まあ、仕方ないかなっていう感じではある。悔しいけどね、うんうん、まあ、これ全部出し切って勝てないのかっていうのもあるんだけど、まあ、ただ、まあ、そこを、まあ、今年は勝てなかったけど、まあ、来年のその改善点というかね、うん、っていうのがすごいこう明確に、分かった大会でもあったんで、まあ、非常に、うん、やりきれたことには満足してる大会ですね、うんうん、ヘッドジャッジの、人からは、まあ、言われたりとか、その他のジャッジの方からも言われたんですけど、まあ、でも自分でも分かってたけどね、結局セラーなんですよ。自分でも分かってたっていうか、まあ、多分みんな分かってると思うんですよ多分これって、多分東京プロ見に来てたとかペーパービュー見ててくれた人も分かってると思うんだけど、結局敗因背中なんですよ。そうだから、この背中の進化をもう来年にどれだけ進化できるかによって俺がオリンピアに行けるかっていうのが決まると思うんで、そこがちょっと見ものですよね。そうね、うん、そうだからこれ誰がねどう見たってもう背中で負けたっていうのがもう明確なんで、はい、そうだからそれを逆に多分分かりやすいと思うから応援しがいがあるかもしれない。そうですね、ね、そうだからこのマックス体重までも俺全然いってないんですよね。まだまだ改善の余地がねあるんで、まあ来年の、まあ、大会に向けて背中をねもっと改善していきたいと思います。はい、続いてが香港プロ。ステージがすごかった、広い。なんかまず階段を降りなきゃいけないんで、なんかまたそのテキサス東京と比べると新しい感じでしたね、うん、で、まあサーフパンツをまずね赤黒に変えて、まあ、初めての俺黒テイストのパンツで今回挑んだんだけど、でポージングルーティーンに関してはまあ東京と特には変えてはないんだけど、まあ、ただその両手を腰にやるポージングを東京よりは増やしたって感じですかね、うんうん、だからそっちの方がやっぱりその今の自分の筋量だと見栄えがいいっていう評価がすごい高かったんで、まあ、そういう理由からね結構両手をね腰にやるっていうのをオフしましたね、うん、まあテキサスの反省点生かしてかなり手もね上がってるんですよね、はい、でファーストコールなんですけど、これ実は、まあ、今端っこにいるんだけど、最初俺ファーストコールその呼ばれなかったんですよ。その東京プロとかテキサスだったらその順番番号の順番ごとにこう呼ばれるんですけど、僕の順番が翔吾、さんだったんで前がね、翔吾さんが呼ばれて俺が呼ばれなかったんですよ確か。そうだから飛ばされたんですよね。そうだからうわこの時点でマジかっていう感じはしてて、そう結構焦ったね今回。でまあ結局なんかそのランダムで呼んでるっていうので、まあ最初ファーストコールは端っこに呼ばれたんですよね。そうで端っこに呼ばれてスタートしたんですけど、両手にポージングを意識して取って、まあフロントはねかなり自信あったんで、まあ、フロントをどれだけこう前面に押すかっていう、まあこれはもう東京プロとほぼ同じですね。まあ1週間しか、ないんで、まあ、どこをどう改善するというよりかは、まあ、そのポージングとかやっぱ見せ方の部分しかやっぱね改善点がやっぱ難しいんですよ。そうだからそこはちょっと意識してやりましたね。またそのやっぱミッドセクションの凹凸だったりとか、まあ、そういえばコンディションの部分ですね、まあ、コンディションの部分は外してしまうと
あのやっぱりその上位に行くことは難しいんで、まあ、そこも東京とはほぼ変わりはないですね。これただね、カラーリングが若干薄かったなっていう今思うとちょっと思ってます。もうちょっと黒くでも良かったのかなとは思ってる。海外選手失敗しますからね。うん、そう。ただね、そうなのよ。これでも海外出る選手とか参考にしてほしいんですけど、あの黄色人種は黒すぎると腹筋消えるんですよ。まあその短パンの時もそうだし、ナチュラルプロ出た時もそうだ。その時もやっぱね、腹筋がね消えるんだよね。あの黒いと、あの生で見ると全然出てるんですけど、画像で見ると全然見えないというかね。そういう経験があったから、薄い分には問題ないでしょっていう考えで、まあ1回しか今回ね、あのカラーリングはしてないですね。まあ、で結局これでファーストコールの、まあ、2回移動してセンターに行くんで、こっからが一応もう動かないのかな。で、こっから動かなくて最後のトップ4で、トップ4でも最初からあれか、真ん中の位置にいてこのままずっと動かなかったんで、とこう見るとでもあれだね、香港は割と背丈がみんな同じぐらいだね。まあそうだね、うん、やっぱアジアは同じぐらいの人が多いのかな、ね、うん、結構同じぐらい、うん、私やっぱね、こう見るとやっぱ、うん、フロントはね、俺がジャッジだったらね、うん、やっぱ1位だと思う自分で、うんうん、だけどやっぱ背中は4位だと思う、うん、この4人の中で、うん、そうだからそこがさっぴーで多分2位だったと思うんだけどおそらくね。まあでもこうやって見ると、その左の選手も結構いいんだよね。トップ4のあのベトナムの選手か。あ、はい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 、そう。もう結構いいフィジークしてる。確かに肩幅もあるね。うん、肩幅も肩もあるし、うん。ミッドセクションもかなり綺麗だしね。うん、うん。まあ東京と香港、まあ普通にレベル同じぐらいっていうか高いよね。うん、高かったですね。うん、やっぱあの背中が弱点な分、うん、あのポージングバックの時にめちゃくちゃ力んでるような感じたんだけど。ああ。そこは。でやっぱどうにかしてやっぱ背中をよく見せたいっていうね、うん、あったわけよ。そうで結局ね、この大会もトップ4選ばれて、うん、もしかしたらオリンピアに行けるっていう希望を持つわけじゃん、はい、だそういう思いがありすぎて、うん、だ本来のなんかねバックポーズの練習の方が、まあ、ちょっとよくやっぱね脊柱起立筋の2つがやっぱ出てるんだよね。出てるんですよね。そうだからあんまりこのやっぱこう力みすぎるのはよろしくないのかなっていうね。まあやっぱこう気持ちが入っちゃうんでね、どうにかしてよく見せようと思って肩がこうやって上がっちゃうんだけど、そう、ね、本来はこう下げてチェストアップぐらいだけの方がまあいいんだよね、うん、そう。でもそこはねちょっと余裕なかったっすね。そうだ、感覚もねちょっとなくなってくんだよね。あもう近いですよね。そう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 、だからすげえポジティブに考えると今のこの背中の仕上がりで2位を2回取れたっていう、うんうん、っていうのは俺の中ではすごい、まあ、良かったというか、うん、まあ、伸びしろがねまだある中で2位っていう順位取れたっていうのは、うん、背中改善できたらもういけるっしょっていう、うんうん、今年はでもかなりの収穫でしたね。そうだね。そうだから来年につなげるための、まあこれはもう試練というかね、うん、もう来年ぶっちぎれって言われてるような、もう言われてるような感じがして、だから逆に今回のその東京香港は2位2位で良かったんじゃないかなと思ってます。まあテキサス、東京、香港と、まあ、まとめるとなんですけど、まあどれも、まあ、それぞれの状況において、まあ、食事であったりトレーニングであったりっていうのはもう全て全力を注いできた大会っていうのは間違いなくて、あのすごいやりきれたっていうのはいいと思う自分で、まあ、ただその中で、まあ、テキサスの、まあ、コンディションがねちょっと甘かったりというか、まあ、水っぽい感じだったりとか、まあ、香港のちょっとカラーリングが若干薄かったりとか、まあ、そういうちょっと細かい反省点はあるんですけど、まあ、そういうのをトータルして言うとやっぱりその今回一番バチッとハマったなっていう思ったのがやっぱ東京プロかな俺的には。だから東京プロの、カラーリングオイリング、あとそのコンディション の、 肝の筋肉の硬さっていうのは俺の中で過去最高のフィジークを作れたんじゃないかなと思っていて、だ逆にあれを今後一発でこうバチッと作れるような感じにいけたらもっと伸びていくんじゃないかなっていう感じは思ってますね。もう来年に向けてもう今から死に物狂いでやってきますんで、まあ、
引き続き楽しみにしてください。というわけで解説動画でした。ありがとうございました。